ブスすぎかなんかほんま誰かに似てると思ったらゴリラやったって感じ。はい、ブスを感じる5秒前、5、4、3、2、1、0、じゃあみたいな。オーケー、なんでこんなしなあかんね。やばかっこいい。読売新聞にゆうとくんが写ってるって言うからさ、買ってみたらおったー。あー、君の隣歩きたい。注文してたケーキを受け取りに来ました。この中には誰の何のケーキが入ってるでしょうか。お楽しみに。めっちゃ可愛い。おお、すげえ、生で初めて見た。できたー。マスクラ、カイトのおかげです。楽しい、クエカイト。ハッピーバー、ハッピーバー、ハッピーハッピーバーセイ。マジでめっちゃ可愛いやん。なんかこれ結構みんなさ、出すの手こずるっていうような。怖いよ。これディオが思いっきりさ肘当たってさ落ちたらどうする。ちょっと送る。いや送るかな、笑うかも。かわいい。じゃーん、今日は松倉くんが24歳のお誕生日ということで、お友達がね松倉たんやから、松倉くんの誕生日パーティーを今からします。じゃあ今からこのケーキを食べます。初めて食べんで、このケーキマジでテンション上がるって。うまっ。これいけんで、ワンホール。なんちゃらさんから参拝いただきます。はい、3、3、2、2、1、1。いくよ。うん。夕方の4時半からお酒いただきます。今4時半で、あと30分後私はジャンプの配信があって、この松倉たの子はまた別の推しの配信があって、お互い同じ時間から配信が始まって、お互いちょっと別の配信やけど配信を見るというあの時間があるんですよね。松倉くんの誕生日パーティーはこれにて終了です。おめでとうございました。うわ懐かしい。あー、ここケンタッキーあったな、ローソンあったな、懐かしい。私らが昔働いてたところの最寄りです。乾杯。これラックもマジ
して飽きたし一瞬だった。めっちゃ遅くが好きそうなタイプやんな、うん、キャッキャキャッキャしてるタイプよりもさ、うん、はぁ別にみたいなさ、うんうん、テーマが持ってるやんか、うんうん、え明日は大丈夫？いい？うん、だって汗かかんやん冬は、うん、いただきたい。まずこのさ衣装がやばくない、うん、そう以上、リオララでした。バイバーイ。